これより有限会社法政リトルプレゼンツグランドウェルター級タイトルマッチオープン3ラウンド延長1ラウンドを行います。青コーナー挑戦者アールブラッド所属第2代ディープミドル級元王者桜井隆多。赤コーナートライビーチスタジオ所属初代グランドウェルター級現王者ルーキークージャニーよりウェルター級主力タイトルマッチですけど、タイトルマッチのピンファイトをお伝えします。ほら
Yeah!
ーター。すごい。大将、すごい強い。坂井雄一郎より、ありがとうございます。ウェルター級王座の認定をもらいます。認定賞、桜井雄一郎。令和2019年10月12日、東京大阪3月から9月7日、グラチャン本日、クロスグラジエーター、より大会において、グランドウェルター級タイトルマッチとして、ルコザリ選手対戦し、王座を獲得したことを認定します。2019年10月22日、グラジエーター会場、桜井雄一郎、グラチャン代表、グラチャン代表。見事第2代グランドウェルター級王座となりました坂井隆多選手にぜひ代表をお願いしたいと思います。夢みたい。